最近はなんかね、前びっくりしたのがね、トイレ行きたいって子供って言い出すんですよ、すぐ。で、トイレ行きたいって言い出すから、まあトイレ行って、でもトイレ連れてったはいいけど、やっぱ出ないってのがあるんですよね。で、やっぱ出ないって言われるから、いやいや、出えへんのかいって、まあ言うんですよ。出えへんやったら、言ったらあかんで、みたいな、言うんですよ。で、まあ、それで終わるんですけど、で、最近、ちょっと、やばいなと思ったのが、まあ、夜、トイレ行きたいって言って、で、パパと一緒に行きたいって言うんですよ。ああ、じゃあ、まあ、行こうか、っつって。で、まあ、あの女出ない、ああ、出えへんや、と思って、黙ってたら、出ないんかいって言って、って言うんですよ。なんか、その、それを多分、聞きたいから、俺を、そこに呼んでるんですよ。あ、これちょっと、やばいなと思って。そっちがメインになってるんですよ。もう。トイレがどうとかじゃなくて。出ないんかいって言って、って。だ、俺もそれ無意識で言ってたから、いやー、これはちょっとだから、やばいなーっていう。それが結構あるね。